ではこちらご覧いただきありがとうございます。こちら松下電器製のコカ・コーラの販売機になります。冷蔵庫ですね。はい、ありがとうございます。冷蔵庫の中はこちら、3度プラス3度に冷蔵庫にしてます。はい、ナショナル製こちらクーラーです。 NS-80A 型になります。こちら自動販売機ではなく冷蔵庫になりますので、ではこちら電気スイッチをちょっと入れます。こちらの正面になりますね。では消します。カラスが先に食べて。こちらは日本のために入れているコカ・コーラになりますので、はい、では松下冷蔵庫の NS80 への、撮影終わりますのでご覧いただきありがとうございました。